ね。それでは聖書を開きましょう。聖書は新約聖書エペソ人への手紙5章15節から17節、ね、新約聖書エペソ人への手紙5章の15節から17節までですね、短いですので一緒に唱和いたしましょう。はい。そういうわけですから、賢くない人のようにではなく賢い人のように歩んでいるかどうかよくよく注意し、機会を十分に生かして用いなさい。悪い時代だからです。ですから愚かにならないで、主の御心は何であるかをよく悟りなさい。で、今朝も、まあ、いつものようにですね、エペソ人への手紙の流れを、まあ、振り返りながらですね、15節から17節を見ていきたいと思うんですね。まあ、いつも申し上げておりますように、まあ、エペソ人への手紙はですね、まあ、この使徒パウロがイエス・キリストの福音をどのように理解したかね、そのことが、まあ、本当に、まあ、豊かに、解き明かされているですね、まあ、宝石箱のような手紙だと思うんですね。その、まあ、前半の、まあ、1章から、まあ、3章にはですね、キリストの贖いの恵みで、これが豊かに、まあ、解き明かされてですね、本当にその宝物蔵にね、目が開かれるようにとパウロは叫んでいるようなね、そのような気がいたします。そして、まあ、後半の、まあ、4章から6章はですね、まあ、キリストの十字架の許しの恵みに、まあ、根ざしてですね、まあ、標準のようではなく神の命に近いそのような、まあ、生活をしなさいというね、そのようなこの、まあ、倫理的なクリスチャン生活ですね、まあ、書き及んでいるということですね。で、この5章に、入ってからはですね、その、まあ、倫理的なですね、清い、ね、生活を励ますですね、まあ、動機づけをですね、強くこの書きしたためていると言えると思うんですね。で、その動機づけの第一はですね、まあ、まあ、厳然とするですね、審判の存在があるというね、私たちの人生はいい加減に生きていい、まあ、そういう人生ではないんだと。神様に作られた、ね、そのようなこの創造物としての私たちはですね、この人生を、まあ、神の御心に沿って生きるですね、この責任があるんだというね、そして、まあ、その、まあ、分析と評価といいますか、その審判がですね、最後ですね、死後にですね、人間には一度死ぬことと死後に裁きを受けることが定まっているとね、評価を受ける時が来るとね、そういう面でですね、本当にこう私たちは神様の前に、厳粛にですね、立つ時に備えてですね、生きる必要があるということですね。それから第2にですね、8節から14節ではですね、私たちは光のもとに生きるときにですね、豊かな実を結ぶことができるのでですね、恐れる必要はないと。ね、闇の中ではなしにですね、この光のもとにですね、この生活しなさいと。ね、田畑で植えられたこの苗がですね、豊かな秋にはですね、実りをもたらすように、私たちの人生にですね、
御霊の実を豊かにですね、この結び続けるだろうとね、励ましておるね。で、今朝の箇所は第3にですね、このクリスチャンはですね、この、まあ、知恵深い生活をしなさいとね、そういう、まあ、励ましを述べている箇所ですね。15節ではですね、賢くない人のようにではなく賢い人のように歩んでいるかね、注意しなさいとね、このように書いておりますね。賢い人とですね、賢くない、人ですね、これをまあコントラストしてですね、まあ描いているわけですね。私たちがイエス様を信じてクリスチャンになっているわけですけれども、しかしクリスチャン生活においてですね、やはり、賢くない生き方とですね、賢い生き方があるというね、そういうふうにですね、コントラスト対照しているわけですね。そしてこのいつもですね、そのどのように生きているかね、どのように生活しているかをですね、チェックしなさいね、健康診断のようにですね、この診察しなさいね、この味をですね、料理をした時に味見するように吟味しなさいとね、このようにまあチャレンジしているわけですね。そしてですね、この16節17節にはですね、賢い人のまあ生き方のまあ特徴をですね、述べていると言えると思うんですね。賢い人とはですね、どういう人であるかね、それは学校でですね、まあ読み書きそろばんができて、まあ、英語ができて、数学ができてね、勉強がよくできる人であるかですね、そうではないね、知能指数が高い人であるかといえばそうではない、ね、そうではなしにパウロはですね、賢い人の特徴をですね、16節でですね、機会を生かして用いる人とこのようにまあ定義しているわけですね。まあギリシャ語ではですね、エグザゴラゾーというですね、言葉が使われておりましてですね、この言葉はこの時間をあがないなさいとね、時間を買い戻しなさいという意味なんですね。この時は金なりともいう言葉がありますけれどもですね、本当にこのあっという間にまあ時間は過ぎ去ってしまってですね、このしまうわけですけどもね、まあ賢い人というのはですね、時間の意味とか時間の価値を理解する人であるということですね。まあ、全ての人に1日24時間与えられね、1年は365日与えられね、まあ、人生はまあ80年90年100年ね、人それぞれにまあ与えられている時代ね、つまり長生きする人でもですね、まあクリスマスは100回ぐらいしかまあお祝いできないということですね。私もすでにまあ62回ほどクリスマスを終えてしまってですね、残すところはまあ、長くても30回ほどというね、まあ数えるほどになってきたというね、幼い頃はなんかこう、時間は永遠というね、人生は長いという感じしましたけども、いやもう3分の2終わってしまったなというね、そういう、まあ、感想ですね。まあ、こう振り返りましてね、まあ、個人的な証ですけども、まあ、30年ほど前に、まあ、東京の方におりましてね、まあ、共立キリスト教研究所というところで、まあ、神学の研鑽を集中してですね、この、学んでおりました時にね、その後の、まあ、自分の人生いうものを考えたときにですね、まあ、一つの祈りを、まあ、捧げたことをね、忘れることはできない。ね。
神様はソロモンに対してですね、まあ何か一つ願えとね、私はそれを叶えてあげようというね、そういうまあ箇所が旧約にありますけどね、私もまあソロモンのようにですね、祈ったですね、神様、私はこう何にもいりませんとね、ただ一つのことをね、お祈りしますとね、お願いしますとね、一生涯この神学の研鑽する時間ね、とですね、それを分かち合う空間を与えてくださいというね、こういうまあ祈りを神様の前に心からね捧げたことをまあ思い出すんですけども、で神様は本当にまあ真実な方でですね、そのような祈りをですねきっちり覚えてですね、そして、その時間と空間をですね、確実にこの与えてくださったとね、いうことですね。まあ郷里に帰って、まあガソリンスタンドで、まあ生活を支えながらですね、働きながらでしたけども、本当にまあ24時間、まあ365日ね、心置きなくですね、まあ神学書を読みふけりながらですね、本当にどこまでもね、とことんですね、広くね、深くね、高く長く、まあ、神学の研鑽をね、この、成し続ける、まあ、時間を与えてくださった。ね。全時間を、まあ、そのために、まあ、注いできたというね、いう感じがするんですね。まあ、これは本当に神様からの大きな、まあ、恵みであり、賜物と思いますね。そして、この、不思議なことにですね、この、山奥に、この田舎にですね、この閉ざされた中に置かれましたけどね。しかし神様はこのインターネットの空間をね、その間ずっとこの想像し続けてくださってね。本当にまあ、このポストもサラリーもなくてもですね、まあ全日本に、そして全世界に向けてね、まあ私のささやかな神学の研鑽の実をですね、この分かち、会い続けることのできるですね、この空間をまあいたら、広げてくださったということですね。まあ、本当にまあ、奇跡のような気いたしますね。まあ、残すところまあ30年くらいでしょうけれどもですね、本当にまあ、後ろのものを忘れ、ひたむきに前に向かってね、まあ、走り続けたいと、まあ、願うわけですね。で、まあ、この私たちはですね、それぞれにね、それぞれの人生が与えられている。時間が与えられている。ね。ある人は、人生はドラマであると。ね。で、私たち一人一人はですね、そのドラマの主役であるというふうにね、表現しております。ね。で、実際、全知全能の神様にはですね、すべての人にですね、このドラマを準備しですね、そして一人一人がその主役であるようにね、生きるようにこの準備してくださったのがこの聖書のまあ約束であると思うんですね。神様はね、私たち一人一人にですね、この一本の映画のようにね、人生を与えてくださって、でそこにはですね、神様のこの心に抱かれたですね、脚本があり、ね、私たち一人一人に対するストーリーがあると、ね。で、私たちは明日のことはわからないわけなんですけどもですね、このまだ白紙のページがですね、続いているように思うんですけどもですね、しかし私たちが聖書を開くとですね、このエペソの一章にはですね、天地の創造される以前から神様は計画してくださっていたと。ね。このように、まあ、書かれております。天地創造以前からですね、私たち一人一人に対する深い思いを持ってね、ご計画を、ね。そして物語を準備してくださっていたと。ね。詩篇139編にはですね、この鯛の中で、
ね、赤ちゃんとして組み立てられるときにですね、その一人一人の人生のすべてが書き記されましたと、このように書かれています。ね。だから私たちの人生はですね、そんなちっぽけなものではなしにですね、神様の素晴らしいこの作品であるということですね。そして私たちはですね、私のそれぞれの人生をですね、神様のご計画に沿って、脚本に沿ってですね、このうちに与えられている御霊と語らい合いながらね、この神様のご支配とのもとですね、御霊と共に一歩一歩ですね、この神の御心を手探りしながら進む毎日であるということですね。それは奇跡の日々でありですね、本当にですね、素晴らしい宝石のような毎日であるということですね。聖書の初めには夕があり朝があったとね、このように書いてあります。一日一日が新しい創造のようにね、夕方に寝床に休むときには一日を神様と共に歩めたことをですね、神様今日一日ね、ありがとうございますとね、感謝しますと祈りを持ってですね、休みね、朝目覚めるときにはですね、この主がね、今日も一日ね、この臨在の中で導いてくださるようにとね、祈って一日を始めるね、ただそれだけですけどもですね、何かこの田畑に植えられた苗がですね、さんさんとですね、この注がれる光のもとにね、稲が縄代で育つようにね、私たちのですね、この日々の中に御霊の実を実らせてくださるとね、いうことですね。で、賢い人の第二の特徴がですね、17節に書かれています。ね。それはですね、賢い人はですね、この主の御心は何であるかをよく悟る人だということですね。で、主の御心をどのようにこの察するかというとですね、それはですね、この神様がですね、私たちにこの備えてくださった、ね、神様の手紙としてのですね、この聖書を通して私たちにこの御心を示してくださるということですね。第二テモテ3章16節にはですね、この聖書はですね、神の霊感によるものでですね、教えと戒めとですね、強制と義の訓練のために有益ですとね。で、テモテはですね、幼い頃からですね、聖書に親しんできたでしょうとね、このようにこの励ましておりますね。またコロサイ書にはですね、このキリストの言葉をですね、私の心の内に豊かにこの宿しなさいとこのように書いてあります。それはですね、私たちの心はですね、この土壌のようなものでありですね、そしてこのそこにですね、この植えられたね、この苗、ね、種、御言葉の種をですね、成長させるですね、田畑のようなものであるということですね。だからですね、この主の御心を知るということはですね、この御言葉に養われて、そして御言葉の苗が豊かに育ってですね、そこから得られる収穫のようにして私たちは御心をですね、この知ることができるということですね。そしてですね、この私たちは聖書の御言葉を通してですね、このある意味でですね、一般的でまたですね、こう本質的なですね、この原則をですね、この示されるということですね。で、そういうですね、このエッセンスをですね、豊かにこの養われて、そして私たちがこの毎日生活するですね、この直面するいろんな出来事の中でですね、内住の御霊と共にですね、私たちはですね、それをですね、この具体的に個別的にね、状況的にですね、この適応するですね、知恵を与えられるということですね。
だからこの御言葉とですね、この御霊がですね、この本質的、そしてこの状況的、ね、またこう原則的、適用的というですね、この相互補完関係の中でですね、私たちの生活の中で、まあ、働くということですね。まあ、そういうことですね、本当に私たちはですね、この、神様を信じて、この、ね、御心の中にね、生きる倫理的な生活の中にですね、そういうこの神の知恵をね、賢い人のようにですね、この表してね、この時の価値を知り、そして主の御心が何であるかをですね、この御霊と共にですね、御言葉を根ざして探り求めながらですね、この生きるこの人生の中にですね、このワクワクとさせられながらですね、この一歩一歩歩ませられるということをですね、本当に喜び、ね、楽しみながらね、今週もね、歩んでいきたいと思うんですね。それではお祈りしましょう。